始まりました、ウルトラチャンネル、ハロー、トキです。アゴインガンゴンパンダ。今日コラボしていただくのは、どうも元プロギンデカーです。カッツーさんです。カッツーさん、結構前にコラボしようってお話あったんですけど、ちょっとね、都合上で流れてしまってですね、今回コラボが決定しました。なんと銀だこで働かれてたという。すごいな。それ何年ですか？2年ぐらいです。2年、2年でもプロって言えるんですか？いや、ギリプロって言えないぐらい。今回ですね、なぜコラボに至ったかというと、マネージャーさんがちょっと一緒だったっていう。そうですね、カッツーさんのマネージャーさんがこっちに来たみたいな感じで。そうですね、まあ、で、カッツーさんとコラボしませんかみたいな。うちらあんまりコラボとかしないですけど、カッツーさんはぜひしてみたいという。俺らは結構食べ物を食べてるんで、今回企画いいんじゃないかなと思ってですね、カズさんのコラボさせていただいたんですけど、はい、はい、ありがとうございます。いいですか、企画発表して。プロの銀だこ店員さんにたこ焼きを作ってもらって、デブ2人がどんだけ早く食べれるのか対決。作るのを、まあ、カズさんに一人でやっていただいて、はい、で、こちらの2人が食べます、うん、20ずつ作って交互に作ってもらって、2人で同時に食べてもらって、次の20個が到着するまでに食べ終わってないと、もうその時点で負け。食べる側の勝ちとしては、100個全部完食したら勝ちです。でも勝ちます、今回。もう最悪このままいきます。あー、この液体なんです。あーあーあーじゃないですか。普通に納得しちゃった。いや、自分たホーキングは参加しないんで、はい、これとは別にですね、食べたいので、私たちも、それはショートの方で、カッツーさんショートに出てもらいますので、ショートもぜひ見てください。カッツーさんの銀だこ作り、いってみよう。ちゃんとした丸っこい銀だこが作れるようになるまでどのぐらいかかるんですか？あれでも、プロじゃないじゃん、最初みんな。そうなんですよ、3ヶ月ぐらい大体かかるって言われてます。で、サイズは鎮座、なんでこれ。これは鎮座 T シャツです。鎮座って何なんですか？これ、ウームのあれ売ってます。ウームで売ってるんですけど。あ、そうなんだ。これタッチさんで作ったんですか？そうですよ。鎮座 T シャツ、すごい。全然売れてないです。やだ、よかったら買ってください。おお、その感じ、銀だこ、銀だこ、長距離で見たことある。離れてる。やっぱ油多いから、結構たこ焼きたまるよね。入れる寸前にまたネタが混ざるから、ペットボトルおすすめです。確かに。これ何が入ってるんですか？これネタですね。秘密ですね。あ、秘密。いや、普通に粉です。何の粉ですか？え、あの、丸越の、丸越の粉です。全然知らないじゃないですか。何が普通ってことなんですか？普通なんですよ。わー、すごい勢いすごいですね。ちょっとビビらずに、この方が職人っぽいよね。均等じゃなくていいんだ。やっぱ2個入っちゃった。やっぱ1個に1個は飽きません。あ、そうですね。たまにでも働いてる時も2個入っちゃったりしてます。あ、そうなんだ、ね、ラッキーですね。ラッキー、普通ラッキーだなって。え、そもそもなんで金だこで働こうと思ったんですか？なんか幼稚園の頃の夢が、たこ焼き屋になることが。じゃあ夢叶ったんだ。叶ったんだ、すごい。じゃあ俺ショートであれやれば、みんなこの裏技みたいな。おー、紅しょうがもネギも全部入ってるんですね、銀だこは。はい、上からまた、上からやるんだ。もうドップドップに、はい、銀だこは中、ふわ、外、パリですもんね。あれがいいんだよね。革命でした。そう、ちなみに、たこ焼きはどうなんですか、好物的に。いや、もう好物ですよ、好物。はい、はい、あなた違うんですよ。いや、あなた聞かれてない。え、ちょっと、待って、顔変わる。顔変わってないですか？で、お二方は熱いのはどうなんですか？暑いのは苦手ですね。はい、違うんです。でも、意外そうな気もしますけどね、鉄板もどうなんかくっついちゃってる。これだと多分あれです、あの、銀だこ風じゃない、関西風になっちゃう。あー、なるほど。それでも、まあ、オイル油じゃなくて、銀だこ風はちょっと結構早めにひっくり返す。早めと、あとなんかあの形がしっかりできてる状態だといいんですけど、これはもう中がめちゃめちゃ熱いみたいな、爆弾みたいなの。え、爆弾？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 爆弾を食べてもらって。なんかできた。あー、いけた、いけた。くるっとなったよ。端はできますね。おお、ブルブル。あ、ちょっと逃げ出してた。おお、そういう作戦もあるね。引っ越し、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 引っ越し。これ負けた方ちゃんと罰ゲームあるんですよ。え、1年間銀だこっていうワード使えないっていう。ああ、俺らはいいけど。え、それやばい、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 やばい。フランポイント。おお、食べてー。幸せな企画だ。いや、ほんとそうだね。これはどうなんですか、順調なんですか？いや、順調じゃないですね。あ、順調じゃないですか？これ、もうちょっと膨れてるんですよ。あ、大きいっていうか。銀だこって見られてるじゃないですか。はい。ショーケースの中に入ってというか。はいはい。緊張しますよ。いや、でも、うまくなってきてからは、見せびらかす。逆に。絶対失敗しないから。見てみろって。見てみろって感じ。入りたての頃はやっぱ緊張するんですか？そうですね。みんな、もう、ぼちぼち上げていきます。おー、見た。10個10個ってことですか？はい、まず10個10個で。はい、いいな、いいな。
浮いてー。怒った。もう攻撃してます。確実にやべって言いましたから。もう聞きましたよ。マヨネーズはご自由にって感じですか。じゃこれもかけます。おお。うわうまそう。はい完成です。おお。プロギンさん。はい。はい。たこ焼きまず20個です。おお。マリさん。ではですね、用意スタートって言ったら作り始めてもらってもよろしいでしょうか。で、用意スタートって言ったら食べ始めてください。わかりました。では、いきますよ。はい。プロギンナコ店員さんバーサス M オープン用意スタート。はい、いただきます。いただきますって言ってる。あ、作る。どうしたんだよ。で、もう20分になった。やった、最初爆弾でよかったかも。あ、そうそう、時間が。うまい。わ、うんま。うわ、食いて。めちゃくちゃうまい。うまいですか。うまい。え、2人とも今日何も食べてないですか。はい、何も食べてないです。カップ負けちゃこの猿よ。やばい。わ、すごい、こっち油敷きながらもこっちはもう火入れ、ダブル。カッツーさん、はい、このたこ焼き、うまえる。ありがとうございます。リアクションが、リアクションが、うまえるです。うまえる、うまえる。はい、うまえるです。うまえるです。うまえるって何。お、来た来た来た、これこれ、このなみなみの。えぇー、こっちも同時に。あ、でももう食べ終わるよ。早い、やっぱり。いや、美味しいからね、どんどんいっちゃう。うわー、食べて。あ、悪い悪い、パンさん最後は。うん、お、うん、おー。あ、完食。はい、完食。早い早い。オッケーオッケーオッケー。まあ、でも次2倍なんで。ここ次来たらすぐ40か。次来たら次来るんで。オッケーオッケー。ダブルぐらいは結構やるもんですか。いやー、動画でもあんまりやらないですけど。あ、やんまやらない。新作だとでも同時に96個焼ける。あ、でもこっちさっきよりもいいですね。おー、早い。あ、すごい。あれ、浮き出してきた。やばいやばい。全部2人、舐めてただろう。うわやばい。やばいね。早くなってきてる。すぐ行くよ。これを出して、食べ終わらないとこっちダメってこと。そういうことだね。でも、すぐできるじゃない。すぐできちゃう。じゃ片方ゴリゴリで遊びます。ゴリゴリで遊んでください。さすが。え、どっからインスパイアされてるんですか、ゴリゴリ。ゴリゴリは、でももともとこれゴリゴリタイムっていうのが銀だこのバイト時代で勝手に。ほんとにあるんですか。俺が作ったんですよ。あ、そう、ゴリゴリって先輩が油で揚げることをゴリゴリするって言って、なんかそれが妙に気になったから、あの、いつも同期と同じ人たちでこっそり裏でこれゴリゴリってやってたんですよ。それを誇張して回ろうとかって。あ、なるほどね。扱えちゃった。え、お、本気出す。こっちも本気出させてもらいますわ。本気出すと早すぎるだろ。あ、できるみたいですよ。オッケー。わあ、タコって丸丸丸。めっちゃうまそう。じゃあ行きますよ。わっ、行きますよ。オッケー。ああ、来た、入りました。ああ、これはゴリゴリタイム。ゴリタイム。ゴリゴリ。これこれ。そんなかけるんですか。すごいかける。どっちができましたよ。ゴリってる間に。2個入れ、たこ焼き見たことある。あんなにかけるんだ。銀だこだともっと多いんですけど、固定用だと結構これが限界です。あ、揚げてるって感じだもんね。揚げたこ焼きみたいな。あ、やばい、すごいかけるって。またやばいって言ってました。はい、行きましょう。お願いします。今回から20個ずつ来るよ。うわ、これすごいわ。そうだね、船に入りきってないもんね。そうっす。うわでかい。うわすごいわ。じゃあこれを食べ終わる前に次来ちゃったら負け。負け、よし行こう。頑張ってください。行きます。うわ、うまそう。おお、熱い。おお、うん、熱いけどうまい。食いてー。うわー、これはすぐできそう。そんな痛くなっても大丈夫だと思うよ。いや、そんなはずない。怖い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 。タコ入れとかは速さが大事ってよく言われてます。速ければ速いほどいいんだ。速さが大事です、すいません。よっしゃ、いった。おお、すごい。それぞれが20個ゴリゴリいきます。ゴリゴリタイプ。あくっ、あっちあくっ。もう赤くなってる。カリカリすごいね。見てみて、全然できてないから多分全然余裕だと思うよね。ゆっくり食べる。ゆっくり食べる。これはうわ、一気にさ、お祭りだね。いいよ、いいよ。ちゃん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 で通ります。でも、早い。次の隣の場所水飲んじゃう。こんな時間経ってる。めちゃくちゃ経ってる。ずっと痛い。はい、終わりますよ。うん、早い。問題次です。はいよ。お、間違える。よしよし。
ネタが変わったら急に確かに、ね、あら、またちょっと暑いチーズテコイ暑くないっすか暑いっす暑いっすね半分になればいいじゃん、いいですね、いや、気合い入りました、本気気合い入ってるな、ケソンってうわぁなんでよー、毎回いつになったらできるんすか、行きますか、あーゴルゴー、あれがこれ来た、うわーつけて、うわーすごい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 、これ来る前に頑張ってください、わーよっしゃー、おおー、あぶれだってこれ史上最強やばい、あ、どうすか、本当ですか、出来立てだもん、湯気すごっ最後に綺麗に揚げることできた、おーパンが10終わった、おお40個、40完食、これがラストたこ焼きになりますね、しゃーうっそ40個いくぞー毎回じゃん2船以上食べた人見たことないです、これまで、コラボしてる中で、そうです、そうです、カツさん負けたら金玉でやるっちゃう、やばいですね、マジか、怖すぎるって、うまそうだな、パンサード1個です、最後1個一緒に行く誘いがありました、行かなくてもいいですよ、ラストや、おいラスト、エグドン、オーケー、うーん、100個完食というわけで、2人で勝ち、やるよよっしゃーよし、3人でやったんじゃないの、協力プレイじゃないですか、戦いなんですよ、みんなで満足したって言うじゃない以上、カットゥーさんでいったー、やっ、ありがとうございました、目の前で銀だこやりもらって、うん、なかなかないですよ、この機会、すごいよ、カットさん のチャンネルは概要欄の方に貼っておきますので、ぜひ皆さん見てください、最後に、カットさんに、カットさんにとって、はい、銀だことは、収入源、現実だよ、銀だこは収入源だなと思うからチャンネル登録お願いします、はい、それではまたね、バイバーイ、ゴリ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 、発泡スチロールの家を作って24時間生活だ、見て見て見て、ピザの色してる、あっちいんですけど、うわぁ今どんなポーズだ、これ知らない、これじゃん、キレポーズね、やってますよ。